トネルでも大花火大会もフィナーレでもした。スペシャルリアルショーザ・サカイ花火2022サカイから希望の光をお送りいたします。新型コロナウイルスによる困難を乗り越えて開催されたトネ川大花火大会、皆さんそれぞれに辛いことや悲しいことがあって残念だったと思います。今宵の花火を見て少しでも心の勇気と明日への希望を感じてもらえたら、そんな思いをこのグランドフィナーレに込めました。この願いに咲く大輪の花のように、これからも上を向いて進んでいきましょう。それでは過去最大級15分に及ぶ利根川大花火大会の国内フィナーレ、スペクタクルファナルショーザ・サカイ花火2022、サカイから希望の光を、山崎絵里が生存主義の打ち上げです。ではどうぞ。もしもあなたが雨に濡れ、言い訳さえもできないほどに泣いた日をかく傷ついたなら、せめて私は手を結び
今一度、制作スタッフに大きな拍手をお願いいたします。